じゃあこちらでおおむね 100cc ぐらいまでになってきましたので、こっちの方はこちらですね、ちょうど今71度と指してますが、こちらのお湯を使っていきたいと思います。うん、全然違いますね。飲み終わった後のまろやかさっていうのが段違いであります。皆さんこんにちは、ニフコーヒーの小川です。このチャンネルではご家庭でのコーヒーライフがより豊かになるような知識や情報をお届けするチャンネルとなっております。今回はコーヒーの抽出を少し検証してみたいと思います。それがこちら、最近流行っている抽出の過程でお湯の温度を下げるというやり方はどのような効果を生むのか検証してみたいと思います。今回の動画を通じてお湯の温度を途中で下げるとどうなるのか、どういう風味の変化が起こるのかを検証してみたいと思います。それではやっていきましょう。はい、では最近流行りだしているこの抽出する途中でお湯の温度を下げるということなんですが、こちらバリスタの加瀬谷さんが提唱したハイブリッドメソッド、ニフコーヒーでも以前解説したことありますが、まあ、これをきっかけに結構いろんなバリスタの方がやり始めたのかなという印象があります。まあ、具体的には最初は高温のお湯を使って抽出します。まあ、大体93度ぐらいのお湯っていう感じですね。でその後抽出の後半に関してはお湯の温度を下げて70度のお湯を使って抽出するというやり方です。でこのやり方、結構理にかなってるなと私も思っています。コーヒーの抽出において、まず香りという成分は温度が高い方が多く抽出されやすいです。また温度が高いと抽出効率がいいので、コーヒー豆に含まれているいい成分も良くない成分、人が美味しくないと感じる成分ですね、これ両方とも取り出しやすくなるんですね。また抽出の最初と最後で考えると、最後の方がより人間が不快に感じる成分が多く取り出されるということで、まず抽出の前半、こちらは高い温度でしっかりと美味しい成分を引き出しちゃいましょう。で残り抽出の後半に関しては、意図的に温度を下げて抽出効率を落として、不快な成分を感じさせない範囲で抽出を進めましょうというやり方です。加瀬谷さんが考案したハイブリッドメソッドというのは、ハリオのスイッチという特殊なドリッパーを使ってのメソッドなんですけれども、このスイッチ正直使わなくても、普通のハリオの V60 のドリッパーで意図的にお湯の温度を下げることによって味は変わるんじゃないかということで検証してみたいと思います。今回やる内容はこちらです。コーヒー豆は全く同じ量で同じものを使います。今回はニフコーヒーの普通ルワンダのコーヒーですね。少しアフリカの果実的な酸が感じるすごい綺麗なコーヒーなんですけれども、今回はこれを使います。使う豆の量は両方とも揃えて 16g 使います。でコーヒーミルはタイムマーの C2MAX、 こちらを22クリックで使用ですね。いつも通りです。スタート93度のお湯の温度で抽出し続ける。もう片方は抽出の後半をお湯を70度のお湯を用意して入れていくというやり方をしたいと思います。こちら沸かしたてのお湯を使って最初入れます。これで両方とも入れていって、途中からお湯の温度を下げたものを事前に用意しておいて、こちらを片方使うという感じですね。それでは早速やっていきましょう。はい、では抽出準備が整いました。今コーヒー豆は同じ量で同じミルで引いてあります。でお湯の温度がちょうど見えますかね、93度ほどでなってますので、これで抽出を始めていきたいと思います。それではいきます。まずは同じような感じで抽出を進めていきます。で抽出の後半ですね、そうしたらこちらに用意してあるお湯を使っていきます。こちらは現在だいたい80度から78度ぐらいなんですけれども、抽出が進んでいくにつれて温度が下がっていって、だいたい70度ぐらいのお湯を使っていきます。蒸らしが終わったら2投目を注いでいきますね。
今回 200cc まで抽出していきますので、だいたい 100cc ぐらいまで抽出が終わったなと思ったら温度を下げる方を進めていきたいと思います。じゃあこちらでおおむね 100cc ぐらいまでになってきましたので、こっちの方はこちらですね、ちょうど今71度と指してますが、こちらのお湯を使っていきたいと思います。はい、これで抽出は完了ですね。こちらも完成しました。ご視聴いただきありがとうございます。この度ニフコーヒーでは YouTube の動画の視聴者様限定でお試しセットがお得になるクーポンをご用意しました。こちらをご利用いただくとお試しセットが500円安くなります。しかも毎月500名様限定で行っている送料無料キャンペーン、こちらとも併用することができるので、お試しセットが2300円で購入することができます。さらにお試しセットは購入後ポイントが300ポイントついてきますので、実質2000円となります。今まで動画を見てて気になっているけどまだ買ったことないなとか、ニフコーヒーのコーヒーってどんなものだろう試してみたいなと思う方は、ぜひこれを機会に我々の作る高品質なコーヒー、また作ったその日のうちに発送するのですごく新鮮なコーヒー豆を試してみてください。クーポンの対象としてはこれから新しく会員登録される方に限定させていただいてますので、すでに会員登録されている方は対象にはなっていないので、それだけ申し訳ございません。詳しくは概要欄に書いてありますので、そちらからチェックしてください。それでは完成したものを早速飲み比べていきたいと思います。こちらがいつも通り入れたようなものですね。抽出開始の温度が93度で、そのまま最後まで同じポットのお湯で入れ続けたもので、こちらに関しては抽出の後半温度を70度に下げたお湯で入れたものですね。いつも通りのものからですね、確認していきたいと思います。いただきます。アフリカらしい果実感も感じて、非常に綺麗な爽やかな酸味もあります。まあ、全く酸っぱいって感じはなくて、非常に豊かな果実味、そして非常に綺麗な味わいですね。アフリカの中ではマイルドなタイプに属するルワンダのコーヒーですけれども、そのほんのりとした果実感がちょっとサクランボのようなニュアンスも感じますね。非常に美味しく入っています。まあ、これでも十分なんですが、こちらはどういう変化をしたのか確認してみたいと思います。香りの出方は結構同じような感じでしっかり出てますね。いただきます。全然違いますね。飲み終わった後のまろやかさっていうのが段違いであります。こっちの方がよりすっきりしていて、飲み終わった後苦味っていうのも結構しっかりスッと残るんですけれども、こちらはその飲み終わった後の苦味というのを感じにくい、その分なんか優しさ、柔らかさ、まろやかさっていうのを感じます。
あ、結構違いますね。豊かな香りの成分というのはやっぱりしっかり出てる。で、その後の苦味ですね、アフターに残る苦いニュアンスっていうのがこちらの方がより強く感じて、この温度を下げた方というのがそれを感じにくい、その苦味が感じにくいので、よりコーヒーの甘さが際立ったりまろやかさが際立つような、そんな感じです。まあ、どっちが美味しいかと言われたら私こっち派なんですよね。これだけ飲んでいれば素直に普通に美味しいコーヒーだなと思うんですけれども、比べてしまうとちょっと温度を下げるだけでだいぶ味が増します。まあ、なんか気になる味わいがさらに消えてくれるような味です。まあ、一つ欠点としては仕上がりの温度が少し下がってしまうというのはありますね。まあ、使うお湯の温度を下げていることに由来します。まあ、ですけれども、飲んだ時の熱々感がちょっと弱まる程度でこれだけ味が変わるんだったら一度試してみる価値はあると思います。で、この動画を撮影するにあたって、まあ、家でも何度も何度も試行錯誤を繰り返しているんですけれども、この入れ方に関しては焙煎が浅いものから深いところまでどれをやっても傾向は似たような感じです。少し温度を下げてあげた方が嫌な感じ、不快な感じっていうのはやはり和らぐなというところですね。そしてこれのさらに効果が現れるところというのが、少し温度が下がったところなんですね。こうコーヒーずっとカップで飲んでいると、まあ、最後の方ってどんどん冷めてきちゃうと思うんですが、その冷めた時の味の違いっていうのが結構大きいなと思います。まあ、入れたても違うんですけれども、冷めた時により不快に感じにくくなる、最後の一口まで美味しく飲めるのはやはり温度を少し途中で下げてあげたやつの方がいいですね。高温抽出と低温抽出、これの両方のいいところを取るっていうのがやはりこの入れ方なのかなというところです。で、あと今回はドリップポットを2種類用意しました。まあ、あらかじめ温度を調整してあるものと熱々のものと2種類ですね。これなんですけれども、おすすめのやり方なんですが、このドリップケトル、これまず熱々のお湯を入れます。そうするとだいたい93度とか95度ぐらいになります。もうこれで入れ始めてください。で、入れるときはドリップポットのできるだけ、まあ、7分目8分目ぐらいまでお湯を入れていただいて入れ始めます。で、それで入れていくと減ってきますよね。で、減ってきた残りの量、これの3分の1ぐらいを足すとだいたい70度ぐらいになるなというのが経験的なものですね。まあ、きっちり70度にする必要は全然ないと思います。ちょっと下がりすぎちゃって68度とか、逆にちょっと水を足すのが少なかったりとか、足す水の温度によっても下がり具合変わってきますけれども、75度とかでも温度を下げるっていう効果は感じられると思いますので、毎回毎回同じ味わいをキープしたいっていう感じでしたら温度計を指すのがおすすめですけれども、そうじゃなくて手っ取り早くちょっと滑らかな味わいに仕上げたい、不快な成分を抑えたいという感じでしたら、コーヒーを入れている最中にもう半分ぐらい来たなと思ったら、まあ、水道の浄水器でも用意しておいた水でもいいですけれども、残っているお湯の3分の1ぐらいを加水してあげるとだいたい70度ぐらいになるので、ぜひ試してみてください。今の条件だとここで入れたやつだとだいたい水道の温度は15度ぐらいなので、15度ぐらいのものを3分の1足すと70度ぐらいになるよという感じです。はい、では今回はコーヒーの抽出の途中でお湯の温度を下げるとどう味わいが変わるのかを解説しました。まあ、ハリオのスイッチを買って粕谷さんのハイブリッドメソッドをそのまま忠実に再現してみるのもいいと思いますし、まあ、今回のように一番肝心なところはお湯の温度を途中で下げるということだと思いますので、まあ、それを普通の普段使っているドリッパーでも実践していただくだけで味はかなり変わってきますので、ぜひご自宅でやってみてください。それでは今回の動画は以上にしたいと思います。今回の動画が参考になったとか、ニフコーヒーを応援したいと思っていただけましたら、ぜひグッドボタンの方よろしくお願いいたします。またチャンネル登録や何か動画へのリクエストやコメントなどありましたら、コメント欄いただければ幸いです。それではご視聴ありがとうございました。コスパ抜群の最高級スペシャリティコーヒーはニフコーヒーネットショップで販売しています。詳しくは概要欄よりご覧ください。